ようこそ5歳食堂へ。おいしい健康長寿食の旅へあなたをご招待します。長寿食研究家の管理栄養士マキコがお伝えする健康長寿料理のご紹介です。100年前の古民家より今日も食材たちに感謝して美味しい健康料理をお届けします。今回の料理は地中海式和食赤パプリカとトマトの冷製そばです。今回は地元の夏野菜を中心に抗酸化作用の豊富なそば、野菜を使用します。そばは良質なタンパク質を含み、豊富なマグネシウムと抗酸化作用のあるルチンを含みます。以前、南イタリアの長寿村、ピオッピ村へフィールドワークに行った際の長寿の秘密と日本の長寿のポイントを取り入れたオリジナルレシピをご紹介します。ピオッピ村は自然豊かな温暖な場所です。たくさんのハーブ、サクロ、オリーブの木など新鮮な食材がたくさんありました。世界的に著名な長寿の栄養学者であるアンセル・キーズ博士の博物館を訪れました。ここでは様々なハーブの紹介があり、例えば抗酸化作用があるとともに認知機能向上の効果のあるローズマリーは村でよく見かけましたし、元気な高齢者の方はよく料理に使うんだよとのことでした。宿のノルマさんに健康長寿食を教えていただきました。トマトは抗酸化作用があり、旨味成分も含むため、美味しくアンチエイジングにつなげることができます。だからなのか、ピオッピ村の方は若々しい方が多かったです。それでは料理を作っていきましょう。赤パプリカをカットします。トースターで 4,5 分加熱し、水分を飛ばすと旨味が凝縮されて天然な調味料になります。ポルトガルでは赤パプリカをペーストにしたマッサというコク出しの調味料があります。焼いたパプリカを少量飾り用にカットします。玉ねぎをみじん切りにします。水にさらします。ニンニクをみじん切りにします。セロリをみじん切りにします。ところで皆さん、健康長寿に必要なことは何だと思いますか？一番に食事です。宿のノルマさんが言っていた料理に時間を使うの、病院にかからなくて済むのよという言葉が印象的でした。2番目に楽しく友人たちと交流することです。南イタリアの長寿村、ピオッピ村では元気な高齢者が多く、明るくみんなでおしゃべりを楽しんでいました。3番目に歩く習慣です。ピオッピ村では80代なのに60代に見える方がいて、1万歩歩いたよとのこと。歩くことの大切さを再認識しました。オリーブオイルを温めた中にローズマリーを加え、弱火で 2,3 分炒め、香りを移します。ニンニク、セロリを加え炒めます。ボウルに焼いた赤パプリカ、トマトの水に水を加え、ミキサーをかけます。
ネギを加えます。塩を加えます。今回は鎌倉のポルトガル食材のお店メルカドポルトガル産の旨味があって美味しい塩を使用します。胡椒を加えます。塩麹を加えます。塩麹は米と塩で発酵させた天然の旨味調味料です。塩麹はお肉も柔らかくしますし、万能調味料です。ひよこ豆を加えます。ひよこ豆は良質な植物性タンパク質、食物繊維を豊富に含み、健康に良い食材です。綺麗な赤色ですね。赤パプリカはピーマンの2倍のカロテンを含むとても抗酸化作用の多い食材です。そばを茹でます。ソースと和えます。ソースは和える直前まで冷やすとさらに美味しいですよ。お皿に盛り付けます。きゅうりをスライスして飾ります。焼いた赤ピーマンをのせます。これで長寿食の出来上がり。地中海式和食、赤パプリカとトマトの冷製そば。いただきます。今回の健康長寿レシピのポイントは、ポイント1、豊富な抗酸化物質の摂取。抗酸化作用を多く含む赤パプリカ、トマトを豊富に使用しました。ポイント2、減塩。塩麹、トマト、赤パプリカを使用することで、旨味を増すことができ、減塩でも美味しく食べることができます。ポイント3、豊富な食物繊維の摂取。食物繊維の多い豆類であるひよこ豆、そばを使用しました。食物繊維を多く摂ることで、コレステロールや血糖値の上昇を抑え、免疫器官である腸内環境を整えることができます。健康長寿にとって、良い腸内環境の状態はとても大切です。皆様、五菜食堂をお楽しみいただけましたでしょうか。それでは、またお会いしましょう。